一輪を恐れぬ不貞な輩ども、火の力により罰を受けよ。卑弥呼様のお告げ通りここまで来たのに声が聞こえなくなっちゃいました。もしもーし、卑弥呼様。すべての事象は我が盤上にある。新たな駒、試してみるには良い機会か。カンナギよ、この秋の光を集め、卑弥呼の再来を招く伝説がある。我も一度尊厳廃したら光を集めているところよ。え、本当ですか？それなら歌を超えが聞けますね。モーチさん、私もお手伝いします。存外使える手間だ。いや、我が毛利の兵の話だ。うわー、やめてください。これは卑弥呼様をお招きするための機会です。罰が当たりますよ。やじゃない、私の元へと置いてます。貴様ら、陣一つ守れぬは何故だ。ごめんなさい。あなた悪い子です。お尻ペンペンします。あの人、さては悪い人ですね。モーチさん、私がズバッと懲らしめてきます。考えよう、日輪と卑弥呼の彼女がある。了解です。我が軍を阻む者なんてありはしねえ。卑弥呼様に代わりお仕置き。手駒にしておいて静寂であった。もはや駒にもなり得ず、我が盤上の地理崩れ。聞け、カンナギ、卑弥呼など元よりこの地にはおらぬわ。あなたのような人にお天道様の力は使わせませんよ。お示しません。汗もかいてないなんて、涼しげでお美しい。元成様、雲が日輪を覆い隠してしまいました。これでは大鏡が使えません。小娘の仕業だというのか。我が盤上になき行動は続きめ、カンナギ。言っても無駄か。我は日輪の申し子、眩しき光にひれ伏せ。日の元は秋と、その礎の駒となる。残る一つ、おかつこの陣とは一味も二味も違うと心得よ。それがどうした。我が策に陰りなし。あー、慣れちゃいました。また悪ガキですね。よし、負けません。引っ込めし、攻め上がりましょう。脇は俺たちが。小娘、我と張り合うか。照らしたまえ日輪よ。燃え尽きるよし、いてつくもよいでしょう。おお、元成様のお力で再び日輪が。くれなにマイナス。差し支えることもできぬと。時の作戦は、そう、白旗です。拙者が敵方であればすでに尻尾を巻いておりますぞ。いくアマテラスの御子、お手合わせ願った。毘沙門天の化身である。相手に不足はない。我が秋の地を汚せし、死してあがない。日輪よ、我をも駒と捨てるか。
見定め、導く。それが私の宿業。どうにも切なきものです。